鉄、空来た未来の電車、空来た未来の電車。ママの電車は近鉄で、ちょいとお出かけお買い物、夕方パパの帰るまで、きっとデパート近鉄ね。近鉄急、空北二階の電車、近鉄特急。空北二階の電車、近鉄特急。来た？ついに来ました。あ、来た！こっち。よっしゃ、大量に取れた。
3年ぶりにやりまして、やっと3回目で、やっと出てきました。ということで、イブリキリ、散歩はトトロですね。ジブリ博物館のどこでシリーズの歌のと、公園の池どこにあるの名古屋や調べてみてください。鍵盤フォームが出てきたね。黒い鍵盤かな。
なかなかね、前回のブランクが大きく、新しい曲も全然入れてないたっぷり曲もやってね、次の曲は、ドレミのうた。知ってますか？昭和話の令和レモンの2はみんなのパワーファイトが、青いバーバラ。キーは中のキーのそうですね。はい。我々の熊三条の件にドレミ号を見てくださいね。日曜日、土曜日、再現しているはい、次はね、ミックスナッツバス乗ろうよ。お見たり見れない。次メイクしない。ここはね、一番広いんで、このキャッチちょっとね、では、
途中で作って電気水源が来たら最後になりました6組です。近鉄特急のうたというのがあります。昭和40年作られた曲でございます。右の移動さんの作品を作られまして、これに歌詞をしておりまして、近鉄特急のうたでございます。あまり受けたあれがいいですか？暑いから台風ばっかり入れます。パパの電車はうまい歌をねではこれで参加の様子を終わります。次は15時20分になります。またよろしくお願いします。ありがとうございました。面白い。
ありがとうございました。今年は国には来れませんので、また明日とは言えないのが残念ですが、はい、ということで、最後にこちらの願いを終わりたいんですが、無事に放送終わってから頑張ります。はい、どうぞ。面白いですね。じゃあ、バイバイって言ったら、バイバイ。